皆さんこんばんは、1月26日にフォースシングル Just Do It 発売ということで、今日から発売当日までの4日間、動画を毎日アップしていこうと思っております。というわけでぜひ毎日チェックしてください。今日はですね、フォースシングル Just Do It に収録した、楽曲についてお話ししていこうと思います。まずですね、表題曲の Just Do It、こちらはですね、テレビアニメ週末のハーレムのオープニングテーマに起用していただいている楽曲です。この曲を制作するにあたって、作品の、制作サイドからですね、かっこいい曲というリクエストをいただきまして、曲はですね、加藤裕介さんが、書き下ろしてくださったんですけれども、本当にね、かっこいい曲が出来上がってきて、光もですね、作詞は自分で担当しているんですけれども、曲がもう十分かっこよかったので、作詞はかっこいいという部分よりは、作品の世界観だったりとか、そういうものを大切にしながら言葉を選んでいった感じですね。で、そうですね、歌唱部分に関しては、そのかっこよさっていうものももちろん大事でしたし、今回の週末のハーレムという作品が少しこう大人な作品ではあるので、そういう部分も感じてもらえるような歌唱法や、歌詞っていうものも取り入れながら、レコーディングさせていただいております。なんていうんだろうな、今回の、楽曲に関してはコーラス部分もとても多くて、その部分ももちろん歌詞は書かせていただいてるんですけど、今回は英語でコーラス部分の歌詞を書かせていただいて、すごく重ねて、ちょっとその曲の中の疾走感を失わないようにでも綺麗にまとまって聞こえるようにというか、自分の中でそのもちろんその主メロの部分っていうのを前面に出したいっていうのはあるんですけど、コーラスの部分も聴いていて流れるようなものっていうよりはちょっと引っかかりのあるようなコーラスワークができたらいいなと思って、その部分は撮らせていただいております。ぜひぜひ楽曲まるっと全部楽しんで、いろいろなところを聴いていただけたら嬉しいなと思っております。そしてですね、カップリングの方ですね。カップリングはインポッシブルラブという、楽曲を収録しています。こちらはですね、Just Do It がちょっと男性目線の、歌詞だったので、女性目線の歌詞を書いてみようっていうことで、ちょっと恋愛をしている、恋愛っていうか恋ですね、恋をしている女子っていう感じの歌詞を書かせていただいております。なかなかね、ヘリカルの楽曲でこう若くてこうキャピキャピした女子が恋をしているみたいな楽曲はなかなかないのでそういう曲は、書いてみるのはとても新鮮だったんですけれども、ただその新しさっていうものを皆さんに楽しんでもらえる曲になったのなったんじゃないかなと思ってます。インポッシブルラブはすごく今までにないジャンルを取り入れた楽曲でもあるので、今までヘリカルの曲を聴いてくださってる皆さんにもすごく新鮮に映るんじゃないかなと思ってます。ぜひぜひなんていうんだろう、可愛らしさ、そして、まあ、少し大人のエッセンスをミックスした、そんなインポッシブルラブも楽しんでいただけると嬉しいなと思っております。というわけでこの2曲たくさんたくさん聴いてほしいなと思っております。ぜひぜひ発売日までね、楽しみにしていてください。というわけで今日は楽曲のお話をさせていただきました。明日は一体何の話でしょうか。ぜひ明日も楽しみにしていてください。以上、ヘリカルでした。